今朝のコメンテーター経済学者で上武大学教授田中秀富さんです。田中さん、おはようございます。おはようございます。よろしくお願いいたします。田中さん、こちらにお越しになるとき雨大丈夫でした？少し降ってましたけどね、はい、今ほどは降っていませんでした、はい、ちょうど降り始めって感じでね、そうですか。もう今日は本当タイミングですね、これね。あ、そうですか、やっぱね、台風10号、はい、気になりますよね、本当に、はい、その強い台風10号ですが、日本の南の海上を西北西に進んでいます。今日以降、暴風域を伴う非常に強い勢力で奄美そして西日本に接近する見通しです。気象庁は西日本を中心に猛烈な風となり、東日本にかけての広い範囲で警報級の大雨が予想されるとして厳重な警戒を呼びかけています。まだこれ、この予報円が大きいんですよね、そうですよね、まあ、当初よりはかなりこう西側に、はい、寄りましたけどね、はい、それからいきなり急カーブ来て、東の方に向かっていく、向かってくる。で、まあ、本州もね、はい、かなりこう、九州から、そうです、まあ、九州の方から上陸してずっとこの福島方向に向いてくるというね、行くんですよね、はい、なんか、嫌なコースですよね。いや、そうなんです、まあね、この陸地を通るってことはこの台風の勢力は衰えてはくるんでしょうけど、まあ、ただいかんせんこの上陸する前の海水温が30度、だどんどんこの発達しながら来てますからね。だから、まあ、雨とか風とかね、台風の威力が弱まってもこう、ただでさえ最近ね、雨の量が大きい、ね、地域もありましたから、やっぱちょっと災害とか、心配なっちゃいますよね、1000キロくらい離れていても影響はあると、雨雲等々で。なるほど、またこの今時速10キロって言われてるんですよ、ね、すごい遅いですね。ノロノロですから、僕並みじゃないですか。いや、私並みだ。あ、いやでも10キロ結構早いかもしれない。そうですね、そうだ、歩くの時速4キロですもん。そうそうそう、人間はね、普通は駆け足か、かなり。でも台風にしたら遅いんですけどね、自転車並み以下ですからね。そうですね、もう勝負したらね、勝っちゃいますけどね。台風とかかってもしょうがないですけど、まあ、冗談みたいに言ってますけど、やっぱね、本当ね、台風、この間の7号の時もね、すごい警戒しましたけど、でもあの7号はね、関東に関しては思ったほどではなかったけど、こればっかりは、今回も大丈夫だろう、通用しませんから。そうですよね、どうなるかね、今のところのこの予報円の本当に大きさが、ただごとじゃないぐらい大きくて、日本列島半分ぐらい続いてますからね。本当入ってるんですよ、だからそれを考えると、ひょっとしたらね、関東の方にフラフラっと来ちゃったり、そうなんです。もう進路わかんないですから、本当、つい先日ぐらいまでは、西の方で関東ってあんまりかかってないなと思ったけど、でも今日のこの昨夜のを見ると、もうこのど真ん中を来るとするならば、もう完全に関東も入ってるっていうですね。そうですよね、これだから最新の情報を見といた方がいいですね、見聞きしといた方が、まさにね、これ最新情報入りましたらもちろん、おはようテラちゃんでもお伝えしていきます。でも交通にもですね、計画運休等々で、空の便、日本航空、今日から明日にかけて奄美大島発着便など国内線116便を欠航すると発表しました。また JR 西日本と JR 東海によりますと、山陽新幹線で29日から30日にかけ、東海道新幹線29日から31日にかけて、全線もしくは一部の区間で計画運休、運転見合わせの可能性があるといいます。さらに物流への影響も懸念されています。日本郵便は大雨強風が予想される地域で、今日以降の郵便局の窓口や貨物の集配などの業務を一時休止する場合があると発表しました。またヤマト運輸と佐川急便、31日まで全国的に配送が遅れる可能性があるとしています。これも今回言われているのが2018年の例 の、 関西空港の、ね、連絡橋にタンカーぶつかった、ありました、あの時も、なんかこう駐輪場自体が飛んじゃったりだとか、あとはあの走っているこのトラックが横倒しなんていう、もうひどかったですよね、あのクラスなのではないかと言われてますんでね、今回も十分に気をつけていかないとという感じです。はい、時刻6時11分です。
今朝のコメンテーターは経済学者で上武大学教授田中秀富さんです。ニュースピックアップ、こちら読売新聞、中国軍機領空侵犯。防衛省は昨日、中国軍の情報収集機 Y9 1機が昨日午前11時29分からおよそ2分間長崎県男女群島沖の領空を侵犯したため、航空自衛隊の戦闘機が緊急発進スクランブルしたと発表しました。防衛省が中国の軍用機による領空侵犯を確認し公表するのは初めてです。Y9 は中国方向から飛来し、午前10時40分ごろ長崎市の南西およそ150キロに位置し、5つの主要な無人島からなる男女群島の南東の空域で旋回を開始、11時29分ごろ群島の東から領空に侵入した後左に旋回し南東方向に進み、31分ごろに領空を出たといいます。その後、群島南の上空で再び旋回した後、午後1時15分ごろ中国方向に飛び去りました。この Y9 が領空侵犯する前に航空自衛隊の戦闘機がスクランブル発進して Y9 に対し領空に接近しすぎていると通告しました。しかしそのまま領空に侵入したため退去するよう警告したということです。中国の軍用機による領空の侵犯が初確認されたということなんですが、いや、これは田中さん、由々しき事態ですね。そうですよね、本当ね、こう、まあ、前代未聞言いますか、まあ、中国側のこういった動きっていうのは、まあ、一説にはですね、中国軍の中にこう日本に対しては強気に出なければいけないみたいなね、風潮があるという、まあ、ことも言われていますから、まあ、こういったことがね、まあ、状態化するってことはちょっと考えにくいんですが、何が起こるか今はもう分かりませんからね。はい、でそれと、まあ、不思議なことにこう、あの例のですね、NHK の、あの国際放送の問題とか、それに対して、まあ、国内のですね、世論が非常にこう中国に対して警戒モードになっているという中で、こういった、動きがあるっていうこともですね、どうもなんか無縁には思えないような気がしますよね。まああまりこれをね、言い過ぎると陰謀だとか言う人もいますが、実際にね、例えば諜報活動みたいなもの、民間が協力するようにっていう、あの中国の、国家情報法とかありますからね、そういった存在も考えれば、こういった軍の行動ともですね、ただの跳ね上がりがやったとはちょっと思えない節もあると。警戒、要警戒ですよね。そうですね。何かこう揺さぶりかけてるんじゃないかみたいなね。そうですね。こう国民、日本国全体を慌てさせるような。そうですね、ちょうど今、あの与党の、自民党がね、あの総裁選やってますから、政治的な空白っぽい状況になってるじゃないですか今は。まあ、そういったことを考えるとこうなんか非常に嫌ですよ ね、 そうですね。林官房長官もね、遺憾法ばっかやってるんじゃなくて、これは本当ね、今後、まあ、何度かこれ繰り返してね、あの、まあ、要するに中国のサラミ戦法ってあるじゃないですか。あります。薄く近づいてくるっていうね。結局ね、あの尖閣諸島の領海だって、何回も何回もね、あの侵犯して、で、まあ、状態化はしていないんですが、それに近いような状況になってしまっているわけですよね。それが今度領空で、あのこういったことが続くようなことであればですね、これは本当にまずいと思いますよ。そうですね。で、改めて領空侵犯とはどういうものかと言いますと、航空機が国際法ですとか当該国の法令に違反して許可なく他国のこの領空に侵入する行為のことです。で、領空というのは領土および領海、海外線からおよそ22キロの範囲ですが、この領海の上空を指していて、国際法上国家は完全かつ排他的な主権を持っている、まあ、ここをだから侵犯してきたということなんですね。で、中国機めぐってはですね、2012年12月に中国国家海洋局の航空機1機が沖縄県尖閣諸島の魚釣島近くで領空侵犯しました。17年5月にもこの島付近でですね、中国海警局の公船の近
近くを飛行していた小型無人機が領空侵入しました。まあ、しかし軍用機による領空侵犯というのは初めてなんですね。防衛省は中国の意図は分析中だとした上で、日本周辺での軍事活動が拡大活発化の傾向にある、警戒監視に万全を期すとしています。自衛隊が昨年度領空侵犯する恐れがある外国軍機などに対してスクランブル緊急発進した回数は669回、過去10年で最も少ないものの、2000年代の平均のおよそ3倍で高い水準が続いています。昨年度中国軍機による事例が7割を超えていて479回に上ったと言われています。続いてはこちら、読売新聞。円急騰、一時143円45銭。週明け昨日の東京金融市場、アメリカの利下げをめぐる思惑が広がって、円安、円高、株安が進みました。外国為替市場の円相場、一時前の週末に比べて2円36銭円高ドル安の1ドル143円45銭まで上昇して、株式市場で日経平均株価一時500円超値下がりをしたといいます。昨日の円高ですけれども、これは田中さん、現在は144円54銭ぐらいで推移をしていますが、円高株安はどうご覧になりますか。そうですね、はい、先週末の、日本銀行の、はい、植田総裁のですね、発言、金融市場の撹乱が終われば、はい、利上げをするっていうですね、その姿勢は変わらない、はい、あと FRB のパウエル議長のですね、はい、発言、つまりこう、利下げをすると、はい、おそらく9月にもしてくると、はい、いうような、発言を受けてですね、円高ドル安に、はい、移るっていうのはですね、おそらく予想したと、それが市場に反映したということなんだと思いますね、はいはい。これ今後も為替が大きく動いて株価もそれに連動するなんてことはやはりあり得るってことでしょうかね。もうしばらくこれは続くんじゃないですかね。今のこの動きっていうのはですね、この間の、株価のですね、大暴落、はい、それの流れを引きずってですね、一喜一憂するような展開でですね、その都度のこの政策当事者の発言であるとか、さまざまな経済データ、物価とか雇用とか、そういった日米、特にアメリカですね、アメリカのこのデータによってで、市場が為替も株価もですね、大きく変動するということは避けられない状況で、当分の間はですね、どのぐらいの水準かっていうのはよく分かりませんけれども、はい、落ち着きのない相場展開だとは思いますね、はい。今お話にも出ましたが、 FRB アメリカ連邦準備制度理事会パウエル議長が23日の講演で、9月の FOMC 連邦公開市場委員会で利下げを決めることを事実上明言しました。一方、日本銀行は段階的に利上げを進める方針を打ち出していまして、日米の金利差の縮小を意識した円買いドル売り、これが優勢になったといいます。東京市場の円相場、昨日の夕方5時ですね、前の週末と比べ1円92銭円高ドル安の1ドル143円89銭から92銭で大方の取引を終えています。一方、株式市場は円高ドル安を受けて輸送用機器や精密機械ですね、こういう輸出関連株が売られて相場を押し下げました。日経平均の終値、前の週末の終値に比べると254円5銭安の 3万8110円22銭でした。時刻6時32分です。今朝のコメンテーター、経済学者で上武大学教授、田中秀富さんです。国の地方政府が交通違反などによる罰金収入を増やしています。2023年の徴収額8兆円弱と10年前の2倍超に膨らんだ模様です。中国のこの東北部ですね、の遼寧省です、の板金市、7月下旬かつて、石油産出で栄えたこの町に足を運ぶと、都市管理法の法律執行
行と、記された車両が行き交っていたと、駐車違反、露天商の無許可営業などを取り締まる当局の専用車だといいます。23年のこの罰金収入はですね、板金市の、13億元260億円です。税収の 13% に相当する金額で、市民1人当たり年2万円以上徴収した計算になります。23年秋には四川省の梁山ですねの自治州の遺族の自治州の地方政府の新制度に注目が集まりました。衛生環境の改善名目で住宅を検査して、食器を洗っていない、布団を畳んでいないなどの不適切な状態が確認されると3元から20元を課すというものです。食器を洗っていなくて罰金、それが地方の収入、合宿でもやってるのかみたいな感じですけど ね、オレンジかよ。いやそれくらいですよね。家庭の中まで検査しに侵入と、いやだってほら布団畳んでないみたいな、おまわりさんって逆に日本だと呼んじゃいますよね。本当そうですよ。やっぱこれを見ると、やっぱ地方、中国の地方財政が非常にね、逼迫してると、やはりまあ、皆さんご存知のように、はい、中国経済っていうのは、今土地の価格が非常に下落してるんですよ。はい、で特に地方のですね、土地の下落率っていうのは大きくて、だいたい今、中国価格でいうと10年ぐらい前の水準まで落っこっちゃってるんですよね。はい、で中国の場合は土地っていうのは私有できないじゃないですか。はい、その使用権を、まあ、民間に譲渡するわけですよね。はい、でその譲渡収入っていうのが、中国の地方財政の、まあ、大体まあ省によって違いますけど 10% とか多いとか 40% ぐらい、はい、平均すると 20% ぐらいがですね、収入を占めるんですよ。はい、そこが今激減ですから、だからこういったね、お仕置きをみたいな、まあ、これはまあ一つのね、ネタに近いと思うんだけど、これを通して見えるのがやっぱ中国の地方の ね、財政の悪化と、財政逼迫ということなんですね。でこれはその板金市だけでもなく、中国メディア財経が全国主要247都市の18年から21年の財政状況を分析したところ、29都市の罰金収入、税収の 10% 以上に上ったというんですね。これでもね、一言じゃなくて、例えば中国に旅行した人なんていうのも罰金取られる可能性ありますよね。もうありますよね。何か知らなくてね、法律を犯してたみたいなこと。もう僕なんか言ったらね、顔が筋肉はないっつってですね。そんなのはないと思いますけど。あと文化放送で適当なこと言ってたろとか言ってですね。いやそんな罰金10億円とか。私もいけない。また後ほどお話伺います。時刻6時40分です。今朝のコメンテーター、経済学者で上武大学教授、田中秀富さんです。今朝もいろいろニュースが入ってきています。強い台風10号ですが、今朝6時には鹿児島県奄美市の東南東150キロの海上を1時間に10キロというゆっくりのスピードで西北西に進んでいると見られています。中心の気圧は970ヘクトパスカル、中心付近の最大風速40メートル、最大瞬間風速55メートルで、中心から半径95キロ以内、風速25メートル以上の暴風が吹いています。さてこの後なんですけれども、今回の台風、非常に強い勢力で接近します。風や雨が急激に強まって災害の危険度が高まるほか、台風から離れた場所でも暖かく湿った空気の影響で大雨の恐れがあります。不要不急の外出を控えて、気象の情報ですとか自治体から発表される避難、これに関する情報など、この最新の情報ですね、こちらを入手して早めに安全な場所に避難等をするようですね、これ自治体も呼びかけているということです。で特にこの、これからですね、田中さん、進路が今度一旦西寄りになって、そして今度東にこの急カーブ切ってく、るという状況ですから、これ、東北も含めてですね、影響はもう必至
ですね。そうですね、まずは九州、そして関西で、関東もかなり影響を受けそう、特に東海あたりは ね、 ね、影響を受けそうだと言われてます。特に今まであの、まあ、豪雨に見舞われた、ね、はい、あの地域とか、はい、やっぱ要警戒ですね本当に、そうですね。で、奄美地方、西日本から東日本の太平洋側中心に29日、まあ、あさってですね、頃にかけて大雨となる見込みということです。で、特に東海、愛知県、岐阜県、三重県、静岡県、明日午前中に、失礼、今日のですね、午前中に線状降水帯が発生し、災害発生の危険度急激に高まる恐れがある、まあ、このようにも言われております。最新の情報を入手してですね、しかるべき行動をとってください。さあ、それではここからは田中さんにこのテーマで話を聞きます。財政規律を重視する総裁選候補者が多いわけとは。自民党の河野デジタル大臣が会見を開き、党総裁選への立候補を表明しました。正式表明は小林前経済安全保障担当大臣、石破元幹事長に続いて3人目です。現職閣僚では初めてです。河野大臣は派閥裏金事件に関係した議員に対し、政治資金収支報告書の不記載額を返納するよう主張しました。総裁選、10人を超える名前が取り沙汰される混戦模様ですが、田中さん、河野大臣出馬表明しました。このあたりはどうご覧になりますか。そうですね、あの、その何て言いますかね、出馬の会見をですね、はい、河野さんの話までは見てて、あとの記者との問答についてはですね、はい、見なかったんですが、はい、まあ、特に、注目したのは経済政策ですね、はい、私的には、はい、で全くこうなんかあのライドシェアってありますよね。ライドシェア、はい、あれが地方のこの再生につながると、うん、でもライドシェアにそんなね経済効果は、うん、まあないと思うんですよ。はい、まあ利便性は増すと思うんですし、はい、まあ、あの限定的にはね、あの、経済効果を生み出すかもしれないんですけど、それ極めてね、あの限られた。そんな大きなウェイトではないと。そうですね、はい。それを何かいかにも大きなような話に拡大するので、非常に、まあ、ただならぬ違和感。はい、違和感、はい。どちらかというと、経済にこの人はあんまり詳しくないんじゃないかなと、はいはい。おそらく多くの人が思っても不思議じゃないようなことを、まあ、残念ながら言ってましたね。はい。で、河野大臣ですが、財政規律を重視する考えを示していて、民間主導で経済を発展させる妨げになる規制は大胆に改革すると強調しています。一方、週内に正式表明する方向で調整している高市経済安全保障担当大臣は、積極財政派として知られています。国の資金で民間のビジネス展開を支援して、経済を成長させ、増税を回避できると主張しています。また財務省出身の小林前経済安全保障担当大臣は、一応ですね、財政出動で民間の設備投資を促していくのは大切だと語っています。総裁選出馬を取り沙汰されている議員で、財政規律を重視する人物、まあ、これが多いように見受けられるんですが、これ田中さん、これはどうしてなんでしょうか。まずあの自民党の議員であればですね、はい、議員になった瞬間から大体あの財務省の、はい、役人がそばにくっつくんですよ、はい、ある種マンツーマン的にね、はい、で、一緒にこう育っていくと、はい、だからまあ財務省と、与党の議員の間はですね、まあ、濃厚な人的なつながり、うん、になりやすいんですよ、はい、また議員もね、そこからまあ情報を得たりして、はい、知恵をつけていったりもするわけなんですよ、で財務省側は、まあ、あのそういったね人的なコネを使って、まあ、ありていに言えば政治がコントロールしやすいような関係が、もうこれ、まあ、特に政治家はね、あの情に熱い人が多い傾向があるじゃないですか、はい、だから切れるに切れないですよね。でましてや河野さんとか、まあ、自分の親とかおじいちゃんとかね、はい、そういった人たちが政治家だと、もうそういった周りに官僚しかいないんですよ、はい、あ、僕はあの河野さんと、もうかなり前ですけど2時間ね、はい、あのマンツーマンで2人きりで、はい、経済政策について話して、はい、結局こう理解してくれなかったんですよね、はい、特にこう景気対策の点では、でそれで最後に聞いたんですよ、はい、あの河野さんの話を聞いてると、まあ、よくあの財務省発の、ね、発言と似てたんで、ひょっとしたら昔から周りには官僚しかいなかったんじゃないですかと、はい、そしたら、少し考えて、うん、そうかもしれないなっつって、
それが最後の話でした、ね、はい、あ、お話をね、だからまさに典型的ですね、はい、だからまあそういった風土を打ち破ることができるかどうかっていうのは一回ね、騙されてみないと分かんないですよ。騙されると気づくんですね、昔であれば橋本龍太郎、はい、で最近であれば第一次、はい、政権が終わった後の安倍さん、はいはい、みんなそこで目覚めるわけですよ、まあ、消費税をね、上げて、これはまあ、官僚に騙されたなと、はい、まあ、それでまあ第二次安倍政権のアベノミックスにつながっていくっていう形なんですが、まあ、多くの人は騙されたまんま終わる、あるいは、騙されたってことも気づかずに、はい、まあ、緊縮財政派になってですね、まあお互いにウィンウィンの関係を築くんじゃないですか。国民にとってはマイナスですけどね、そうですね、はっきり言って、でも今お二人名前上がったのはいずれも総理経験者ですからね、はい、そうすると騙されたっていう気持ちになるでしょうね、なって、まあ、安倍さんの場合2回目がありましたんで、それで、やったのは、まあ、官邸からの財務省外しですよね、はい、経産省に依存したということで、まあ、当初は不安がられてましたが、まあ、意外と回ったと、はい、ただ、まあ、官僚っていうのはね、長く、権力の場に近づいてると必ず腐敗しますよ。ああ、そうなんですね、だから経産省も、まあ、政権後半はね決して感心しないような傲慢さになってましたよね、はい、そこら辺のコントロールが、まあ、今後ね総裁になる人にとってもキーポイントかなと思います、はい、まあ、ところで自民党の西田参議院議員が総裁選で高市経済安全保障担当大臣を推薦したい考えというのを明らかにしています、うん、積極財政派保守系の理念をしっかりと持っている人は高市以外にないといないということを述べました、西田氏前回の総裁選で岸田総理を支持しましたが岸田総理が退陣する考えを表明したため高市への支援を表明したといいます、その高市自民党支持層からの人気は高いのですが一方で党内基盤が弱いという弱点があると、総裁選立候補に必要な国会議員の推薦に20人を集めるのに苦戦したとも言われています、まあ、これまで後ろ盾となってきた安倍元総理亡き後積極財政を謳っているわけなんですが、まあ、この今の日本の総理に求められる財政政策改めて田中さんこれどうでしょう。まあ高市さんの財政政策のセンスは素晴らしいと思うんですよ、はい、アドバイザーとしてね、私の親友でもある、前日銀副総裁の若田雅美さん、はい、今の早稲田大学教授ですが、あと内閣府参与だった本田悦郎さんとか、はい、控えてますからね、そのさらに奥の方にはね、まだ誰かが控えてるかもしれないですよね、いるかもしれない、わかんないですけど、まあ、そういった意味で、ブレーンはしっかりしてるんですが、まあ、今おっしゃったようにね党内基盤が弱いですよね、はい、でただ他のね、じゃあ党内基盤が強い、あるいは国民的な人気がなぜか強いような人たちが、仮に政権になってですね、まあ、財政政策、例えば緊縮にあったら、これはね、自分の、政権の座をですね、危うくするのはもう間違いないですよ。せっかくですね、長期デフレ停滞を終わりに、もうできる、絶好のチャンスを自分で潰すと。これね似たような展開が実はね、バブル経済崩壊後1995年にあったんですよ、その時に一段の積極財政をすればよかったんですが結局はね、はい、消費増税するとか言ったりしてでさらに、まあ、橋本政権になって消費増税やっちゃったと、はい、でそれで、まあ、そこからは本格的なデフレ停滞ですよね、でそれと似たような展開がなってるんですよ今は、はい、1995年っていうのはもう日本はバブル崩壊したけど、ね、景気的にはもう持ち直したと、はい、これでなんか一息つけるんじゃないかと思って、まあ、増税の話をするつまり緊縮財政の話をしたり、はい、日銀も金融緩和を手控えると、はい、つまり中途半端に終わっちゃったんですよ、その結果が、まあ2年後のなんて言いますかね、経済危機、はいはい、に至ってしまったということなんで、はい、まあ、それとまあかなり似てるような状況ですね、今はね、油断大敵、そうですね、まあ、だからまあ自分のですね、はい、まあ、一時的に権力の座についてもですね、緊縮財政やれば日本経済がやっぱ脆いですから、はい、自分のですね、まあ政治的な寿命を縮めるってしまうということではですね、誰も同じ条件に直面していると思いますね、はい、で一方自民党青山参議院議員先週総裁選への出馬に改めて意欲を示しました。出馬に必要な推薦人20人確保について強烈な引き剥がしが起きたと明かしつつも、総裁選に別の選択肢を見せると話し消費税減税を公約に掲げました。候補者の中に財務省と対峙するという人はいない
と述べて他の候補との違いを訴えたといいます。消費税を減税して消費者の購買力を高めるべきだ、まあ、こう主張している青山議員なんですが、これどうでしょう。いやこれはまあ僕もね常々消費税増税がやっぱり一番効くんじゃないかと言ってるんで、はい、こういったねあの青山さんが実際に推薦に、はい、を集めて、あの立候補できるかどうかは分かりませんが、はい、それでもこういった記者会見をやって、はい、何が今ね経済で、特に自民党の議員の中で足りないのか、はい、それをはっきり言ったね意義は大きいと思いますよ、で、はい、こういった声がいっぱい出ることがね望ましいんですが、はい、なぜか自民党の今のね候補者から出るのはみんな緊縮ですよね、うん、高市さん除いてね、はい、はい、以上ニュース最前線でした。時刻6時54分です。今朝のコメンテーター経済学者で上武大学教授田中秀富さんです。今朝も驚きのニュースがたくさん届いています。声優コスプレイヤーなどとしても活動する羽生結弦さんがボーカルを務めるガールズバンド LYL の公式 X が都内ライブハウスに出演した際の衝撃の出来事について報告しました。一昨日出演した東京三軒茶屋にありますライブハウスでのライブイベント、予告や警告なくフロアに油をまいて火をつけた演者さんがいらっしゃいましたとして、この時予告がなかったためドラム機材総額150万円相当がセミハードケースにてフロアに置かれたままで大変危険な状況になっており、仕切るための防火のカバーなども用意がない状態で引火の恐れも多大にある状況でしたと説明しました。油をまいて火をつけた出演者がいたということ、これはダメですよね。ダメですよね、本当ね、いや確かに僕もね、このニュースね、はい、読んで、すげえなーと、はい、これ一本間違えたら大災害ですからね。大惨事になりますよ、これ、油をまいて火をつけた、でネット上では火をつけたとされているバンドを名指しして放火として警察に通報する案件じゃないの、油をまいて火をつけることの何が面白いんですか、仮に引火して火事にでもなったらどうなっていたことやらなどの声が上がったといいます。まあ火といえばビジュアルバンドなどが火を吹くパフォーマンスってのはやりますけど、あれ口に何含んでるんですかね。そうですよ ね、何なんですかね、焼酎ですか、あの濃度の高 い、アルコール度数の高いもの、それでブーッつってバーッとね、まあね、ウォッカのすごいやつとかですかね、ちょっとわからないですね、我々には、まあ、なんかね、はい、いますけどね、まあ、だからつったっていやいやフロアに巻いちゃったら、火つけちゃったフライパンじゃねえんだから、いやそうですよ ね、何考えてんだろうって感じです、もう僕ね、あの思い当たる、はい、あの連中がいたんでググったんですけど大丈夫でしたね。そうです、その人たちじゃなかったんですね。ってことは過去に見たことがある、いや、まあ、バンドがいた、それとはあの違うんですけどね、最近生きてんのかな、あのそんなあの古いバンドですか、あのいや、おいおい教っていうのがいるんですけどね、おいおい教つってですね、まあ、火は使わないと思うんですけどね、あのよくねあの全部抜いちゃうとかおいおい教で全部で、それライブでですか、ライブライブ、おいおい教、おいおい教って言って抜いていくんですか、いや今恐ろしい、抜かないですよ、いや初めから抜いてますなんて、いやいや、なんてライブに行ってるんですか、いやいや、なんかね、あのおいおい教、ちゃんと俺とあのハートチェキもしてくれたし、そうですか、そういうのともチェキやるんですね。いや僕もね、あの前世紀はね、いろんな怪しい、あのバンド行ったりもしましたけど、まあ、そうで、おいおい教、ちょっと引っかかっちゃったな、おいおい教、おいおい教あの、アルバム持ってますから、あ、そうですか、差し上げましょうか、いやいや、待ってください、まずはだからあの、ご存命なのか、バンド自体が、そうですね、誰か今見たらですね、情報して、あのブロックス、あぶあのなんていうか、なんか閉鎖されてこのサイトはありませんみたいな、閉鎖されてる、どうしちゃったんだろう、おいおい今日どうしちゃったんだろう、なんかあったのかな、はい、こんなニュースもあります。寝ている夫の首を果物ナイフで切りつけ殺そうとしたとして福岡市に住む自称会社員の女57歳が現行犯逮捕されました。
女は1週間前から夫の態度が冷たく愛してくれていないと感じていたと供述しています。いやだからといってナイフで殺そうとするっていうのも恐ろしいですね。そうですね、本当ね。通報を受けて警察官が駆けつけたところ、首から血を流している男性と女がいたといいます。女はナイフで切りつけたが、切りつけ怪我をさせたことは間違いないが殺すつもりはありませんでしたと供述していると。今後この夫婦ってのはどうなっていくんでしょうね。まあ、逃げた方がいいんじゃないですか。いやどうですね応援しますよ夫の人は、はい。最後はこんなニュースです。熊本市の住宅から小学生の女の子の下着を盗んだとして熊本の23歳の男が逮捕されました。男、住宅の庭に干してあった女子小学生の下着1枚を盗んだ疑いが持たれていると。この住宅今年5月下旬にも女の子の下着2枚が盗まれていて被害届を出していた。防犯カメラを設置してみたところ男が映っていたといいます。警察の調べに対して男は持ち帰り集中してパンツを見たかったと容疑を認めています。パンツ見たくて全集中ってこれ何ですかこれ。鬼滅の刃で謝れと炭治郎に謝れ。全集中使うなねって感じですか。はい、まもなく7時です。今朝のコメンテーター経済学者で上武大学教授田中秀富さんです。田中さん、今雨雲レーダー見てもですね、お伝えしたように横浜あたりに、この強い雨を降らせるような雨雲が見えておりまして、まあ、このあと羽田空港そしてこの浜松町方向に向かってくるという感じです。いや実はね、本当は私は浜松町から羽田空港に行って、はいはい、今日台湾で、学会報告やりに行く予定だったんですよ。今日台湾だったんですね、予定としては、まあ、それがですね、まあ、ちょっと諸事情あって、はい、まあ、台風だけのせいじゃないんですけど、取りやめにしてですね、今のニュース聞いて、あ、よかったなって。いやそうですね今日は天気がもう ね、 もうね、僕はあの高所恐怖症のところがあるんで、まあ、揺れますよ。揺れるのはちょっとね、雨雲だって突っ切ってくんだからね、もう大変ですよ。飛行機の天井に頭当たったらですね、髪の毛抜けちゃうじゃないですか。シートベルトしときましょうよ、ちゃんとね、安全ベルトしとけば そこまでいかないんじゃ何それじゃないですよ、はい。さて、産経新聞社などが実施した調査で自民党総裁選の候補として名前が挙がる議員12人のうち誰が次期総裁にふさわしいか尋ねたところ、小泉進次郎元環境大臣が 22.4% でトップでした。2位は石破元幹事長で 21.6%、 以下高市経済安全保障担当大臣 10.8%、 河野デジタル大臣 7.7%、 上川外務大臣 4.2%、 小林前経済安全保障担当大臣 3.6% などと続きました。小泉氏が、まあ、産経新聞の調査ではありますがトップだったということですね。これは田中さんどうご覧になりますか。まあ、いわゆるこう国民人気っていうね、はい、まあ、格好付けなんですけど、まあ、小泉さんもね、はい、先週ですか、はい、まあ、もう出るだろうというような報道が、はい、まあ、テレビだとか、新聞なんかで駆け巡りましたんでね、はい、まあ、それを受けての、まあ、反応だと思いますけれども、まあ、僕は個人的にはっきり言いますけど、はい、まあ、できれば皆さんね、誰が望ましいかって考えるときに誰かではなくて、はい、何をやるか、はい、そして何人が重要なのか、それを少し考えて、まあ、人を選ぶんだって選ばれた方がいいんじゃないですかという気がしますね、はい。まあ、あとそもそも自民党総裁選で、まあ、私の記憶によれば寺島さんも僕も、はい、全然ね、自民党員じゃないですから、そうです、投票権持ってないわけなんで、はい、まあ、そういったことを考えるとですね、まあ、誰がなってもいいんですが、早く選挙やってほしいですね。もうやっぱ白黒つけましょうよ、はい、衆議院選挙、はい、ね、そうすればいわゆる政治不信だとかいろんな問題とかね、あともう今いろんな緊縮っぽいこと言っていたり、その真逆なこと言ってたりもしますが、はい、まあ、そういったものをね全部洗いざらい、総選挙で白黒つけましょうよ、はい、もうそのタイミング、はい、いいタイミングじゃないですか、まあ、我々一票持ってますからね、有権者として、そうですね、はい、と議員を落とすことはまあできる、まあ、
みんなの総意ではありますけどね、はい、そうですね、はい、で野党がどのくらい情けないかも、はい、あのはっきり言っちゃいますけど、まあ選挙結果でねどういうふうに国民が判断するのか、はい、これ分かんないですけどね、やってみないと、はい、まあ僕はもうね総選挙を早くやってほしいな派ですね、はい、今はどういう民意が出てくるのかってところですね、はい、まあ、お仕置き系になるのか う、まあ、それともまあ ねやっぱりいろいろ考えたらだって他にいないじゃないみたいな、だからそれぐらいのプレッシャーを、はい、まあ、国民側が与える、ね、はい、ことによって、まあ、自民党の総裁が、候補の人たちがですね、はい、もっとより具体的なですね国民に寄り添ったような政策を出すことになれば、はい、それはそれでいいと思いますしね、はい、小泉さんも、まあ、今、世論ではすごく、人気ですけれども、じゃあ実際何やるのかと、はい、なんか全然伝わってこないですよね、まあ、まあね、発表してないという段階ではあるんでしょうけれど、うん、でも例えばね、やっぱこう従来から、総理総裁になるんであれば準備をしている人が結構多いじゃないですか、はい、ね、でそういったこう政権構想だとか政策、何が自分の売りなのか、例えばお父さんの小泉純一郎、氏であればですね、はい、もう20世紀の頃からですね、まあ、構造改革的なことを言ってるわけですよ、はい、特に郵政民営化、これについてはずっと言っていたわけで、でそれをまあやっぱ政権取ったらまあ目玉にしてきたわけなんで、だけどまあ小泉さんはね、まあ、その親戚の陳次郎さんも含めて、はい、まあセクシー路線ですか、その名言しか残ってないんですよ、はい、だから具体的な政策はね、はい、やっぱこう国民に彼は一体 何をやりたいために政治家になったのか、はい、それが伝わってこないっていう点では、はい、僕はね、大きな問題抱えてると思いますよ。どうします、ライドシェア出てきたらライドシェ ア, ライドシェア、まあ、とりあえず河野さんと、小泉さん2人で、ライドシェアしろと、まさに、お互い分け合ってね、何かに乗ってろと、はい、まあ経済最優先とか言ってもらいたいですよ ね、 ですね、それがね、積極財政って言ってもらいたいですね、ライドシェアじゃダメだと思いますよ、ね、はっきり言って、はい、でまた自民の総裁選で議論深めてほしい政策課題というふうな質問にはですね、物価高、賃上げ、景気対策が6割近くを占めて最多となっています、まあ、以下年金、医療、介護、子ども、子育て支援、政治と金の問題、まあ、この順だと言います。自民党総裁選で議論を深めてほしい政策課題、物価高、賃上げ、景気対策、6割近くを占めたということですが、これは田中さんどうですか？これを打ち出せばいいじゃないですか、はい、物価高対策、はい、賃上げ、景気対策ね、はい、小泉さんが本当にこう人気を背景にしてそれを維持して、はい、政権を取りたいんであれば、まさにこれを打ち出せばいいだけなんで、物価高対策であれば、はい、まあ、あのね、光熱費を中心に補助を、まあ、長期的に続けると、はい、ね、で賃上げ、はい、これのためにはですね、やっぱこう景気の安定を維持しなきゃいけないので、はい、まあとりあえず補正予算、はい、これね、最低でも20兆、はい、理想は30兆円ぐらい、ドンとやると、はい、ね、はい、でその上で、まあ、定額減税、はい、来年、はい、このままやると、で定額減税をやるためには財務省を黙らさなきゃいけないので、はい、ここであの、ね、父親立ちをしなきゃいけない。あ、なるほど、ここで、ね、あの小泉さん、はい、お父さんの方は、もう財務省派ですからね、だから小泉政権というのは財務省政権ですから、はい、簡単に言うと、で、今も、まあ、一説にはね、進次郎さんの後援会には財務官僚が、いたりもするというようなアングラ情報を私はゲットしてるんです、昨日出版社の人から聞いたんですけど、そうで、でもじゃあそれを断ち切って、それを断ち切って、官邸にはですね、財務官僚はもうそうですね、奥の院には来させない、はい、だから、ま、あの安倍さんのやり方を真似りゃいいんじゃないですか。そのために指南する人が必要ですよね、はい、だから、まあ、副総理あたりに、あの菅さん入れたらどうですか。あ、菅さん、菅さんはそういう感じですか。いや、多分そういう、だから菅さんは、はい、あの多分小泉さんを推してるっていうふうに報道では言われてますよ、ね、はい、だから、まあ、そういったところで正しい経済感覚を持ってる、そうですね、はい、でさらについでにですね、俺ちょっと気になるところがありましたね、間違ったら本人から、はい、あのクレーム来るかもしれないですけど、あの、デジタル現代というですね、はい、媒体があって、そこにあの、連載して、すごい人気があった高橋、マウント陽一さんが、ま、違う、ミドルネームは一度高橋陽一さんがですね、はい、なんか連載をやめると、ほう、もう10年近くやった人気連載をやめると、なんでやめるのかなと、そこでひらめいたんですよ。お、来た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 、もうね、
はい、以前のような、もう内閣参与じゃない、もうこれはもっと新しい動きがもう行っちゃうじゃないか。だって内閣参与をやりながらそのデジタル書いてましたからね。そうそうそう、きっともうそれじゃもう間に合わない、しかも今のうちにね、まずいもん全部封鎖しとこう、そういうもんらしいですからね。そうそうそう、ないないない時ぐらいが来ると、これは来るな、高橋雄一財務省とか財務大臣とか、もうその瞬間すごいっすよ、はい、もう本当ね、株価大暴落、あ違う失礼失礼もしかしたら株価に変化があるかもしれないっていうね、すっごいもうみんな期待しちゃってね、ついに来たってね、そうです経てもねっつってそういう感じね、さて、岸田総理のですね退陣の判断についてなんですが、 85% が妥当だったと回答しています。また日銀が政策金利である短期金利を 0.25% 程度に引き上げる追加利上げを決めたことは大いに評価と、ある程度評価が 61.1% でした。6月の実質賃金が前の年の同じ月に比べプラスに転じ、今後も物価上昇を上回る賃上げが続くと思うかと尋ねたところ、続かないが6割近くを占めたといいます。この0.25% の追加利上げ 61.1% が、多いもしくはある程度評価、これどうですか。まあね、本当に、新聞の威力、メディアの威力っていうのは大きいなと思いますよね、はい、自分たち この人生をよく振り返って見てほしいと思いますよ、借りるお金が足りないんだから借り入れする人も増えると思うんですよね、あるいはローンで今ね新たにやろうという人たち、はい、これ金利上がって嬉しいんですか。いや、そうですよね。で、貯金のね金利が上がるっつってもね、たかが知れてるじゃないですか、こんなの、はい、ね、よほどのお金を持ってないと元手になるね、はい、いや、よほどどころじゃないですよね、利息収入があったって、はい、まあ、大したもんじゃないですから。全然ですよ、はい、それに比べて経済全体には薄く広くですね、はい、利上げっていうのは影響を及ぼすわけですよ、はい、そっちの問題の方をお考えになった方がいいんじゃないかなと、私世論にはですね何の期待もしてません。あ、はい、まあ、申し訳ないですけど、どうしてかというと、はい、まあ、世論調査自身がバイアス入ってるのもあるかもしれませんし、あとねやっぱこうテレビの影響力、これ結構やっぱ大きいから、はい、まあぶっちゃけ言って、今の段階ですよ、はい、小泉進次郎さん、はい、ビジュアルだけですよね、あ、はっきり言って、あとなんかこうね、いろんなね親の並び借り的なところもあったり、はい、またご本人すごくね、明るい人ですよ、はい、で弁も立つから、はい、でも中身がないと政治家っていうのはね、ましてや総理になっちゃいけないと思うんですよね、はい、でそれを分からない人がやっぱ、うん、1位に選んじゃってるわけですからね、はあはあ、これは結構深刻かなって気がしますね。まあ今からでも遅くないですから、小泉さんね、その経済対策はこうやりますとか、そうですね、だからまあ高橋雄一さんにまずアドバイスを聞いてですね、ネジ巻いてもらうと、はい、それがいいんじゃないですかね、はい、まあ自分一人でじゃなくてね、チーム小泉かなんかでやってもらう、チーム小泉ね、まあ、まだ決まったわけじゃないですけど、高橋雄一さんだけで100人分ぐらいのね、何かがありますよね、なんか波風立つような感じもしますけど、すごいですよね、すごい、もう全部今言ってるのは憶測ですから、憶測ですからね、高橋さんに謝っておきますよね、そうですそうです、はい、すいません、はい、時刻7時20分です。今朝のコメンテーターは経済学者で上武大学教授、田中秀富さんです。ニュースピックアップ、今度はこちら、日経新聞、原発自民党総裁選対立軸に。9月の自民党総裁選でエネルギー政策が対立軸に浮上してきました。昨日出馬を表明した河野デジタル大臣や立候補の準備を進める小泉進次郎元環境大臣は、原発のを認める立場への転換を鮮明にしています。河野大臣は昨日の会見で、電力の供給を最大限にするためにあらゆる技術に貼っておかなければならないと述べました。発電手段を多く確保する重要性を強調して、原発の建て替えにも踏み込みました。従来は脱原発を持論にしていましたが、需要が拡大するデータセンターや生成 AI に使う電力を賄うため、原発の必要性を認識したことが軌道修正につながったとみられます。小泉氏も脱原発の持論を転換しました。
原発を稼働させなければ電力が足りなくなるという認識を示しています。一方、石破元幹事長は原発ゼロに向け最大限努力する考えを示しています。総裁選でエネルギー政策が対立軸に浮上してきたとも指摘されておりますが、田中さん、このあたりいかがですか。まあ、脱原発っていうのはですね、はい、まあ、やっぱこうイデオロギーなんですよね、はい。実際にこのエネルギーの活用っていう観点から言うと、はい、これ絶対無理がある方針じゃないですか、はい。これを打ち出すことに、政治家がですね、打ち出すことによって、世論の分断だとか混乱を招きかねないものだと思いますよね、はい。まあ、簡単に言うと、安全保障で日米安保を破棄するとい う,、はい、いうことをですね、今の文脈で言ったら、これは完全に日本の安全保障にこう揺らぎを与えますよね、大きく、はい。まあ、それと同じぐらいのインパクトを実は持っちゃいますよ。みんなね、言うのは簡単だし、まあ、それはね、例えば一回事故が起こればですね、まあ、福島第一原発のような事故が起これば、はい、それは確かに国民的な大きなリスクにはなりますが、ただ、原発を完全ゼロ、脱原発、これ本当ね、実現不可能。今ちょうどですね、3年に1回のエネルギー基本計画の改定なんですが、その動きは何かっていうと、やっぱ原発十分稼働してないじゃないですか。東日本は全然まだ沈黙状態であると、その中で、まず、再稼働させなきゃいけないと、はい。でさらに再稼働させた後に廃炉とかありますよね、もう古くなったやつを、その廃炉の代わりに新しい新規のですね、原発を作んなきゃいけないわけですよ、そういったことも今現実のスケジュールとしてある中で、はい、脱原発を訴えるってことは、全く宙に浮いた絵空事になってしまうんですよね、はい。だからそれに、それが政策のもし論点だというふうに、まあ、これ日経さんあたりが持ち上げてるんですが、それはやっぱ違うと、でむしろ、産経新聞さんのね、世論調査のように、物価高対策であるとか賃金上げるとか景気対策、はい、そっちの方にが本来 の, 議論なんですが、まあ、日経さんなんかはやっぱね、財政再建派で利上げ派ですから、まあ、そういったものを論争点にはしたくないし、はい、まあ、できないんでしょうね、今の候補者の大半はどちらかというと緊縮派ですからね、はい。まあ、本当の国民的な論点を置いて、無理な無理な、ね、論点を持ってきているとあえて、これはまあ大きくですね、世論を混乱させかねないと思いますね、はい。で我々も正確にこの今の原発の割合等々は認識しておく必要があるかと思うんですが、発電に占める原発の割合は2022年度で 5.5%、 現行のエネルギー基本計画30年度の発電に占める原発の割合を2割から22% に引き上げる目標というのを掲げています。で再生可能エネルギーの普及が進まないなど、需要を賄えないという見方があります。で政府は計画を今年度中に改定します。そして、小林前経済安全保障担当は、大臣は、現行計画をもう少しリアリティを踏まえて作るべきだったと批判しています。まあ、原発を容認しつつ火力再生エネルギーなどとバランスを取る必要性を訴えたといいます。で電気事業連合会は政府のエネルギー基本計画の見直しに向け業界が考える論点を公表していまして、温暖化ガスの排出実質ゼロと電力の安定供給には原発の最大限の活用が不可欠、まあ、このように明記しています。まず原発の最大限の活用ですね、だから最大限の活用になってないわけですよね、はい。だから今 の, 再稼働、はい、そのため、それがですね、まあ、順調にできたとしてもですよ、いろんな準備も必要ですけど、今回のエネルギー基本計画の 22% ですか、はい、電源構成の、それにはおそらく至らない、至らないでしょう、ね。2030年でも 17% ぐらい、はい、でそのうち廃炉しなければいけないものが出てきますから、それで建て替えるんですよね、はい。で建て替えるときに、敷地の問題であるとか、またね、まあ、住民との交渉であるとか、はい、いろいろ時間がかかるんですが、まあ、そういったことをねちゃんとやらなきゃいけないので、その中で先ほど何度も言いますが、今の総裁候補たちが脱原発であるとか、はい、そういった論点を持ってきてもですね、もう絵空こともいいところですよ ね, すね、簡単に言うと、はい。続いてはこちら、毎日新聞、災害対応司令塔新設。
政府は昨日、能登半島地震の復旧・復興支援本部を開き、災害対応の強化策をまとめました。司令塔機能となる防災官の新設や、大規模災害の時に1000人規模の政府職員の派遣を可能とする体制の構築を盛り込みました。会合で岸田総理は、南海トラフ巨大地震や首都直下地震に備える必要があると強調、政府の体制や被災者支援の強化に向け法的・財政的な手当を指示、能登半島地震からの復旧・復興に向けて2024年度予算の予備費から追加支出する方針も示しました。防災官は、災害の初動から被災地の復旧・復興まで一貫して担います。災害時に派遣する職員は、内閣府の防災担当の経験者、各省庁の防災部局の担当者を想定しています。事前にリスト化して平時から訓練や研修を行います。この司令塔を置くということなんですが、田中さん、これどうですかね。それはね、はい、やっぱり重要だと思いますね、はい、これだけこう、地震だけではなくて、はい、台風とかね、はい、あと、線状降水帯だとか、さまざまな自然災害、非常に頻発してますからね、そういったところとは、司令塔みたいなものが、重要だっていうことは、これはまあ理解できると思います、はい、で高齢者や障害者ら要配慮者への支援では、保健師らで作る災害派遣福祉チームの活動範囲を広げるために、災害救助法の改正を検討するといいます。現状、避難所が活動の中心となっていますが、避難所以外の施設ですとか在宅避難にも十分対応しやすくします。現行法にはないですね、福祉というのを盛り込んで国費負担を明確化する方向だといいます。災害が起こると高齢者、障害者を支援する仕組み、これは特に必要になってきますからね。そうですね、特にね、地方なんかはですね、はい、お年寄りであるとか障害を抱えた方をですね、例えば災害が起きた時に、安全なところに避難させる時に、はい、人的なですね、スタッフがいないとか、さまざまな問題があるわけですよね。だから問題の集約だけでもですね、重要で、そのためにやっぱ予算がつかなきゃいけないと、こういった福祉、条項を設けることによってね、その予算手当がつくんであれば、それは本当にね、いいことだと思いますね、はい、続いてはこちら、日経新聞、市場アメリカ利下げ先取り。9月のアメリカ利下げを前提とした金融取引が活発となってきました。アメリカの金利低下がドル安を促し、新興国にマネーが回帰、利下げの恩恵を受ける不動産投資信託や金にも資金が流入、投資マネーのアメリカ一極集中が局面転換の時を迎えているといいます。ドル安円高が重荷となって、上値を抑えられる日本株には試練となります。昨日の東京市場、1ドル143円40銭台と8月上旬以来3週ぶりの円高水準をつけました。円高が業績を押し下げるトヨタ自動車など輸出関連銘柄が崩れ、日経平均株価、前の週末に比べて254円 0.7% 安となりました。きっかけは、主要中央銀行の首脳や経済学者が集う経済シンポジウム、ジャクソンホール会議です。FRB アメリカ連邦準備制度理事会のパウエル議長が23日、政策を調整すべき時が来たと発言しました。このパウエル議長の発言、市場、田中さん、すぐ反応しましたね。そうですね、だから円高方向に、円高ドル安方向に触れたということで、はい、その前に国会でですね、閉会中審査で呼ばれた植田、総裁の発言というのは、はい、ほとんど市場に影響を与えなかったんですね、与えたのは彼が、意外と高派だったっていうね、この間の暴落の、きっかけになったと言われているその発言、それがもう織り込み済みでしたから、閉会審査の時に何言ってもですね、あんまり、思った通りだと、高派だと、ということで、ほとんどこう動かなかったんですが、やっぱもうパウエルさん、やっぱり今のこの為替や、世界的な株価の動向っていうのは、やっぱアメリカの金融政策を中心に回ってるんだっていうことがですね、このジャクソンホールでの、議長講演で、本当によく分かったなと。やっぱアメリカのこの金融政策の動向、それを決めるですね、さまざまな指標ですね、アメリカの物価や雇用、そういったものの動向っていうのは今後もですね、相場を
引っ張っていく材料になるんだ、なるんだなと思いました。はい。で、このドル高が修正されますと新興国利下げなど選択肢が広がるため投資マネーが回帰して通貨高となります。アジア新興国のこの新興 国の通貨指数というのがドル安の裏側で上昇、昨日に1年半ぶりの水準に上昇しました。で、新興国が安定すると海外投資家のリスク先行姿勢が強まりやすいと、金利低下の恩恵を受ける資産にも資金が向かいます。金は国際指標のニューヨークの先物20日、一時1トロイオンス 2570.4 ドルと3営業日連続で最高値をつけました。金利低下の利払いコスト軽減効果が大きいリートへの資金流入も目立つといいます。今後の金利の動きなんですが、田中さん、これはどうご覧になりますか？そうですね、だからアメリカの、政策で見ると、はい、やはりこのね、利下げっていうのがですね、行われますから、はい、今、市場っていうのはその金利の低下を、先取りして、動いてて、いくと、でそれが自己実現的に金利の低下に結びつくような形になっていくんじゃないかなというふうに思いますね。だからそれが為替レートで言えば今のこの円高ドル安の傾向っていうのはですね、多少続くと、はい、ただ水準自体で言えば1ドル140円台のせいぜい前半ぐらいですから、はい、これを進んでですね、120円110円になればですね、これは企業のね、為替の予想を大きく狂わせる要因になってしまってですね、今後、実体経済にも大きな影響を与えますが、今のところは限定的な影響にとどまると思いますね。はい、続いてはこちら、日経新聞、中国の長期金利最低に迫る。中国の長期金利の指標となる10年もの国債利回りが過去最低水準に迫っています。当局は金融機関への窓口指導や自主規制団体を通じて金利低下を阻止しようと躍起です。ただ中央銀行が国債利回りを一定水準に維持しようとする中国版長短金利操作の効果は今のところ限定的だといいます。21日中国の債券市場10年もの国債の利回りが 2.125% まで低下しました。背景には中長期的な成長低下による日本化への懸念です。不動産不況や株式投資への国民の根強い不信などがあります。この状況ですが、田中さん、これどうご覧になりますか？やっぱですね、中国の、日本型のデフレ、にですね、陥る可能性っていうのは依然として高いまんまですよね。はい、例えば消費者物価指数はここ数ヶ月は上がってるんですが、それでもこう上がる勢いはほとんどないに等しい、どんどん衰えてるんですね。であっても、対前年度で、0.数%、1%いかないですよね。非常に弱いと。で卸売物価指数なんかを見るとこれはもう2年ぐらいマイナスなんですよ、ずっと。2年、はい。でさらにこう、我々っていうか一般の人のですね、生活実感に近いと言われている名目 GDP、はい、これの伸びが低くて実質 GDP と名目 GDP、 普通経済がですね順調だと名目 GDP の方が実質 GDP より上回るんですよ、はい、ところが中国はこれをもう1年以上名実逆転という形で経済全体がですね、デフレ化している兆候を示しているんですね。はい、そういったことを考えると、日本化って言いますか、僕はもう、中国型のデフレだと思うんですね。もう中国型のデフレっていうのは何かっていうと、政治的な要因でがっちり決まっちゃって、抜け出せないと。で、大胆な金融緩和とかね、しろと。いうことがですね、例えば言うこと自体ができないわけですよ。はい、例えば中国で私みたいなリフレアンですね、デフレ化を回避するために、中国はもっと大胆な金融政策をしろと、中央銀行やるんだと言ったらですね、言論封殺ですよね。何も言えなくなっちゃうと、はい、つまりまともな政策議論ができない風土があって、でさらに、今のこの不動産不況を、基軸にしたですね、中国デフレ、これは習近平政権の政策の失敗なんですが、それを正そうなんつうことはですね、習近平氏の、
権力基盤を崩すってことになるわけです。そういうことにつながりますもんね、こんなことはできないわ、命かけたって不可能なわけですよ、はい、命かけても不可能なんですよ。そうなんですね、無駄死にしちゃうわけです、はい、ね、でそういうような、まあ、あの言論環境、政策環境ですから、これはね、日本化っていう表現は当たらないと思いますよ、はい、だって私なんかもう二十数年ね、デフレ脱却しろとかね、はい、日銀ねどうにかしろとかね、もうあの小泉パパお前も本当どうにかしろよとかですね、陳次郎もどうにかしろとか、はい、まあ、ずっと言ってるわけなんですけど、まあ、そんなこと言えない、だから中国版デフレっていうのはですね、それだけ、はい、深刻なんだと思いますね、まあ、中国の中央銀行も国債の利回りを低下をですね阻止しようと必死、国有大手銀行にも長期の国債売却、あと、購入縮小を促すなど窓口指導も強めているといいます。市場では仮に長期国債を売却しても売却資金で他の債券を買うなどするだけだ、実質的にはアナウンスメント効果にとどまる、まあ、こういう見方が優勢でして反応今のところ限定されています。で今後の焦点ですが、中央銀行が口先介入にとどまらず公開市場操作による直接的な国債売り介入に乗り出すかどうかとも言われているんですが、まあ、心理的節目の 2% を割り込んだ局面などで売り介入に踏み切る可能性があるということも言われておりますが、どうですかね、まあ、限定的なものになるでしょうね。つまり金融緩和をするってことは、元の価値を下落するっていう、元安っていうのはですね、中国の国策としては最も避けたいって話なんですよ。でそのために大胆なあの金融緩和政策ってのはできなくて、中国版デフレを巻き起こしてる。さっき言ったですね、政治の問題が大きく関わると。しかもこれね、責任追及していくと絶対トップに行っちゃうんですよ、これ。習近平氏に。はい、行っちゃうんですね。行っちゃうんですよ。だからそういったことはですね、もうできない。だからなんて言いますかね、こう、神頼み、はい、まあ中国は共産党なんで、神がいるかどうかは別ですが、ね、はい、あの、これは厳しいと思いますよ。まあ、運を天に任せるみたいな感じなんですね。だからまあ僕はね、まあ日本型デフレの基準から言ったら、必ずしも、そこにはまだ至ってないっていうね、見方あるんですが、はい、まあ中国版デフレっていうね、新しい概念、はい、政治的な責任回避がもたらしたデフレ現象という点ではもうとっくの昔に陥ってるというふうに思ってますね、はい、時刻7時56分です。今朝のコメンテーター経済学者で上武大学教授田中秀富さんです。読売新聞です。厚労省が昨日アルツハイマー型認知症に伴う暴言や暴力などの症状に対する初の治療薬を承認する方針を決めました。大塚製薬などが開発したうつ病などの治療薬ブレクスピプラゾールで、厚労省の専門家部会が適用の拡大を了承しています。9月にも承認される見通しです。でこの薬、脳内の神経伝達物質の働きを調整する飲み薬です。国内外でうつ病と統合失調症の治療に使われてきました。アメリカなど3カ国ではすでにアルツハイマー型認知症に見られる暴力などの症状に対する治療薬として承認されています。国内で行われた最終段階の臨床試験、55歳から90歳の患者410人が参加しました。10週間投与したグループは、偽薬を投与したグループに比べ暴言暴力などが起こる頻度が減ったといいます。まあ、今回治療対象となる症状アルツハイマー型認知症患者のおよそ半数に見られ、家族や介護者の心身の負担になると。認知症に伴う暴力暴言に悩まされる介護者も結構いるようですから、まあ、これ田中さん朗報ですね。そうですね、これが、ね、あると本当に助かる人もかなり多いと思いますね。だって本人あんまり意識してなくても暴力暴言とかね、そうですね、食らった方はたまったもんじゃないですからね、はい、全くね、はい、あの私もですね、あのコメントするときはなるべくね、優しい言葉を使うようにこれから心がけて、いやこれから十分大丈夫ですよ、です田中さん大丈夫です。そうですか。じゃなくて、いやもっと強めろって言ってるわけじゃないです。そんなことは言ってませんからね、か今のまんまで。今誰かの顔が脳裏浮かびましたけど、誰ですか。
ちょっと言うと差し支えがあるので、また差し支えある方が今浮かんだということですね、はいはい、まあ、去年9月に承認されたアルツハイマー病の治療薬レカネマブ、進行を抑える効果があって認知症の早期段階の患者らが使えるというね、まあこのブレクスピプラゾール、主にこの病気が進行した患者が対象になると言われています。まもなく8時です。